もう太ももの焼けてあーこうなってきよう。あ、気づいた。はい。ちょっとあの今年の冬は日焼け系男子になろうかなと思ってですね。あ、なるほどね。これもう年気にしてやめた。いやもう。お、当たった。うわー、当たってる当たってる。当たってる当たってる当たってる。うわー、乗らねえ。もう来てないはずこれ。いやでも気持ちよかったですね、本当。ああ。っていうか移動がバリ早い。もう釣り船と比べたらもうですね。もうよいしょ。はい。まあとりあえず人流しまたして。はい。がないですね。はい。魚の反応もないので。はい。戻って。うん。ちょっと近くで。あ、道具下ろして、はい、ちょっと遊んで帰りますか。そうね、ちょっとジェットスキー単体でパッと、はい、そうですね、行きたいね。釣り関係なく、うん、はい、なので釣りはここで一旦終了。じゃあ戻ります。戻りましょう。はい、さて行きますかね。レッツゴー。あー、徳ちゃん一人で。選手交代。はい、私行ってまいりたいと思います。はい。あ、じゃあ行ってきます。はい。やっぱ普通の船より舵が効くのが早い。レスポンスよくこう方向が変わりますね。船どうしてもワンテンポツーテンポ遅れて方向が変わりだすから。ジェットスキーすごいな。じゃあちょっと行きますね。
軽快に飛ばしていっております。めっちゃ楽しい。めちゃくちゃ乗りやすいし安定してますもんね。結構いけるね。いけます、いけます。ほんと120ぐらいからちょっと公園じゃねえかなって感じのとこっすよね。確かに、めっちゃ楽しい。行ってきます。お願いします。楽しいですよね。楽しすぎる。楽しいですね。最初結構遅くて後からバババババってやっぱ来るっすね。びっしょぶれだって。びっしょびしょですよ俺も。じゃあちょっと戻ります。はーい。一応ね、あの漁港の方には一声かけて少しそこでちょっとやらさせてということなんでね、安全運転をやりましょう。 いい経験ができた。漁港の皆さんにもありがとうございますやね。マヌピーどうだったんだい。楽しかった。めっちゃ楽しいですね。あ、めっちゃ飛ばした。100キロ超えは陽来さんに撮っとこうと思って GoPro に。あ、マジ？せっかく言ってたんですけどね、もう宗男くんが超えちゃったみたいなんで。すいません。なあ、いやでも本当ね、100キロ超えても全然安定するぐらい、めっちゃ安定する、ね、スパーンいけます。スパーンいけ、本当にすいません。恐怖がないですね。ないっす、ないっす。多分本当120ぐらいからなんかちょっと変貌してくる、ガガガってブレてきそうな気がしますよね、波に。バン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 。いや、やばかった。面白い。あと曲がりやすい、これめっちゃ。あ、そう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 、はい、長いくせに曲がりやすいというか、アクセルさえガンって入れたらもうギャンって曲がってくれるから、うん、めっちゃ楽しかった。やべえ、ハマりそう。楽しい。したらじゃあそうですね、片付けて、はい、帰りますか。はい。で帰ってちょっと掃除もあるからね。はい、タイ1匹ですけど。タイ1匹ですね。はい。いや楽しい、まあ、釣りができるっていうのも分かりましたね、うん、でみんなあの免許は取ったんで、はい、今度からいろんなメンバーで行くことがあるかもしれませんですね。はい、まあ、あのクレーン下ろす時の、まあ、今日これクレーンでバーって降りて、はい、あのこう挟むやつ、うん、これを挟んで釣り上げるやつ、はい、あれもう用来ジェットが来る前に買っとったっけ、ね、ああなるほど。これがあるとね、うん、レーンがあるところでは便利ですね、うん、本当にスロープだけじゃないから、うん、じゃあそんな感じですね。はい、よし、じゃあ片付け、はい、はい、失礼しましょう。はい、お疲れ様でした。よっしゃー、よっしゃー、楽しかった。すごい最後逆光やった。さあ帰ってまいりました。今ちょっとざっと水をかけてる感じですね。検査ですね。検査。検定って言った方がいいことかな。いや、もう検査でしょ。検査か。Okay.
めました。はい、で、まあ、ここ外しての、はい、そうなんです、エンジンルームですね。はい、おだってこれはもうこの辺も、ま、丸洗いでいいとショップの方が言ってました。はい、もう全部かけます。はい、まず上から後ろ側は出てかけた。いやあーもうめっちゃかかってダメね。いいよ、あとはある程度ちゃんと拭き上げたら、うん、影干し、影干し、カビが入ってるんですね。そう、あ、なるほど。カビが一番あれ、カビとサビ、カビとサビね。はい、なんで中の方もある程度拭いたら、うんうん、666って556みたいなやつ、ね、あれを全部拭きかける。へえ、マリン、ほうなんやんやマリン、ほうフォーミュラで、これをもう中全部かけまーす、はい、全部、シャフトには、うん、十分かけとくと。これが一番もう錆びたら終わり状態なところなんで、うん、ここはだけはめっちゃしっかりかけといてくださいと。じゃあこのままガレージに直しますかね。はい、もうだいぶ黒くなったな。帰ってきました。はい、はい、楽しかったね。楽しかったね。実はねちょっと離れたところに旗持ってねマジで俺全然気づかないクレーンもここ起こしちゃったよ。あ、旗やったんだ。あ、なんだ旗がクレーンの免許持ってる。全然気づかないと。それ何が釣れたんですか。もうね、大量タイ、タイ持って帰れるとかじゃなくてこれだけしか釣れてない。この一匹限り、タイの当たりが結構あったんですよ。そうそうそう。で、ね、でもね、一発目からさ、うん、そんな釣っても、うんうん、そうそうそう、わざとよ。でも、サオは本当にエッグキャストシリーズをね、持っていくのがめっちゃある。うん、あえて中国語。ちょうどよかった。ちょっと俺脱ぎ始めますよ。あの日の日焼けがね。うわあらか、ヤバかろが。なんそれ、やけどやん、もう。やけどよ。うん、すいませんね、今からご飯なんですけど、ちょっと、お目汚ししてすみませんね。手を挙げますね。バカそれ。いや、あのね、やっぱ焼けるね。焼ける。焼ける。でも楽しかったよ、本当、うん、あの釣りは。釣りはね、うん、楽しそう。あれだからいつもとちょっと違う釣りで、うん、懐が5倍太かったりするし、へっへっって鼻で笑ってん。釣り上げた時はですね、もう本当覚えてここに乗っかなって思うぐらい、うん、縮んだもんね。そがん縮むやつですよ、魚って。縮小やったじゃろう。3センチぐらい縮むのは嫉妬ですけど。でも30センチぐらい縮んだもんね。でかいのは大味。白だしを用意します。はい。はい、で、これにつけて、うん、身はね。うん、で白だしがね、塩分が多かけんが余分な水も出るらしい、うん、です。あー、なるほどね。そうです。味もちょっと入るらしい。しかもね、ネットで見た、はい、美味しい、美味しいタイ茶漬け屋さんみたいな。で、骨はくださいね。あ、わかりました。はい、骨で出汁も取ります。はい、味噌を忘れときたいですね。タイ茶漬けを作ります。冷たいタイ茶漬けを作ります。うん、はい、そう、今日も冷たいやつよ、肌。冷たい、タイ茶漬け。したね。ここだけは俺、ガバイ集中せんとさ、タイ、カタカロが失敗するんじゃん。よし、おー、危ねえ、危ねえ。いけたい、いけたいから。よし、危ねえ。はい、ね。苦手っちゃん、この最後が。切れ目まではよかさ。そうそう、最後のヤンがね、ほんと苦手なのよ。特殊な骨とかさ、なんか、うん、タイとかもここの中に小がなっとんやん、なんですね、これが苦手っちゃう。これはもう入れます。はい、こっちに。じゃあこれ半分、はい、3等分、3等分ぐらいで、ケツはいらんかな。あ、オッケー。はい、いる
る本当に出汁出る塩を少し入れます。はい、よし、はいはい、はい、じゃあください、はい、ではこれで、はい、出汁をまあ出ないやったらするよ仮に、うん、でもほらした方がねいいやポカや、うん、生姜を入れて臭み取りをします。はい、はい、そういえば漬け込むっていいよってですよね。そう、あの漬け込むっていうよりかける感じかな、うん、白だしを、はい、はい、いきます。白だし、はいはいはい、とこういうものはね多めにちょっと、うん、はい、ね、これで余計な水分が出ながら、そう、出てった水分の中に味が白だしが入るみたいよ。この間もなんかタイの時に塩で水抜きしてからやかんばって言うとか覚えたんですもんね、はい、それがマジで違ったもんね、マジで違ってなって、はい、はい、ベチャベチャって体結構なるじゃないですか、焼いたら確かに、あ、もうちゃんとねーって、見た目も綺麗やったですね、美味しかったもんね、美味しかったです。ちょっと上に大体かくもんばって、うん、あったけどマシや、よし、じゃあこれあのイカラを、これ魚の油もちょっと。マジだろ。そうやろ。そう。ほら綺麗な出汁。でも綺麗な出汁が出る、ね。で今回は冷たいお出汁じゃないお茶漬けなので、はい、こっからこれを冷やします。はい、で冷やしながら味を作っていきます。はい、で今回は粉の昆布茶なのでこの温かいうちに。うん、俺最初に梅昆布茶飲んだ時もう革命が起きたと思ったもん。美味しかった、美味しかったよね初めてね、昆布茶マジ笑いすぎて、なんこれって頭がうわーってなった、なんか出汁の効いたようなね、なんかどっかでの子供的な時うわーって思ってね一時ハマって飲んだってもう具合あるんだろうな、ね、じゃあこれどんぐらいよ、一杯一回入れてみて味見味見で昆布茶もうちょいいった方がいいですか、塩で大丈夫じゃなか、大丈夫でしょ、うん、あ、十分いいですか、十分十分、じゃあこれで出汁が締まった、あ、でも出汁や、出汁、出汁茶、出汁茶で、あの、海苔にも味がついてるやつを使う、うんうん、使うんで、うんうん、あんまりね、こいつをもう完璧にしてしまうと濃い方の食べていくと思います、うんうん、確かに、はい、じゃあちょっと濃いは一旦冷蔵庫に、はい、その後は貝割れば切らんか割れ、切らん貝ですね、切らん貝割れ、ああそうね切らん貝割れ、貝割れば切らん貝割れ、白だしも入れます、はい、ちょっとでよかったもんね、結局だし、じゃあちょっと一旦待ちで、はい、はい、貝も冷たくなったか美味しかろう、さて、はい、お魚も出してください、はい、了解でございます、はい、冷えといよ、うん、はい、ほら、はい、揚げて揚げてからごまをかけます、普通のごま、はい、こっちにかけるんだ、はい、完成した後にかけると思う、そして、はい、こちら、はい、いい具合に乗っけちゃって、はい、画面は動画なとか画面画面画像画像のことね、ならなら、うん、みんなで、海苔をさっと、うん、あ、でもね、似てるばい、お似とる似とるでね、めっちゃ綺麗やったっすもんね、うん、映像なんか爽やかな、結構冷静にも合うような見た目だったのでと言ってたら完成です、はい、はい、はい、今回は貝の冷やし茶漬けでした、違う、はい、なんで終わるかじゃあ食べましょうね、はい、食べましょう、それでは、はい、いただきたいと思います、はい、いただきます、多分美味しいよ、うん、あ、冷えとるね、うん、あ、匂いめっちゃいい、いいですか、なんかね、お、お店で出てきそうな、うん、海苔もいい仕事しとる感じですね、うん、ちょっと身だけいってみます、うん、いただきます、丸は何ちょっと何でもね、ね、ほら、なんかお手してきたけど、丸のうまいっすか、うまっ、うまっおい、白だしにつけただけのみめっちゃうまい、へぇ、いや、
全体やばかった。うん、はい、こういうとこ中よ。うん、こういう方が、うん、やっぱ冷たいとうまいとかもしれない。うまい、なるほど、ね、マジでうまい、マジで。ちょっとねそのままちょっとあの箸で身だけでもよかった、一回身だけ食べて。ここはうまい、マジでうまいって。ちょっとなんで、いやちょっとね、これマジでちょっと衝撃的なうまさやった。うん、うまいね、確かにうまい、うまい、うん、これうまい。本当に白だしにつけただけ、うん、本当だ。にめっ、うん、めっちゃ味入ってるんですね。うまうまいうまい、あ、うまい、うん、うまい。ミニシッカ味の背徳圏、うんね、で、だしもちょうどいいですね。うん、で、お刺身みたいなの醤油で食うとは全然違う、うん、違うですね。魚やけど、うん、なんでこれだけね、ちょうだいよって。いや、まるうまいわ。何違うってだけ。おかわりおかわりしたらやん。でもおかわりしたぐらいよ。身の中に入った水分が臭かったりするとやろね。うん、そう、そういうの抜けるけん、ね、やっぱ、うん、いや今回思いました俺、うん。料理人ってすごかですね。料理人の言う例えば。うん、ちゃんとすっきり、うん、美味しか、驚くのうまさ、ね、うまかった。だってあのね、どの動画やったか忘れたけど、うん、タイのね、身、うん、焼いただけでさ、うん、あれもうまかったっすもんね。うん、俺も、ね、なんか料理人がそうしちゃったけんしたらあれ、いつやったかな、ほんと、ちょっと前よね。うん、うん、あれ、何で釣れたんですっけ、分からんちょっと記憶に長いですね、うん、マダイパラダイスじゃなくて、あーそうそうそう美味しかったもんね、美味しかった、それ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 美味しかった時と同じリアクションしたじゃあ今回は、はい、タイをジェットスキーで釣ってきまして、はい、最終的に、うん、何かを見てとっても美味しい冷やし大ですけど、はい、できました、はい、皆さんも真似してみてください、はいはい、ありがとうございました。動画視聴ありがとうございました。次のおすすめ動画はこちらになっております。今携帯スマホでもクリックすると見れますよ、はい、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。